列車が発車します。ドアが閉まりますからご注意ください。列車が発車します。ドアが閉まりますからご注意ください。
停車駅は上木沢です。
が閉まりますからご注意ください。次の停車駅は小船です。まもなく小船です。お降りの方はお忘れ物のないようお気をつけください。次の停車駅は陸後海岸です。まもなく陸後海岸です。お降りの方はお忘れ物のないようお気をつけください。次の停車駅はこの列車の終点水の巻です。まもなくこの列車の終